まずは皆さんにクエスチョン、オカリンのアフロはどこだということでね。いやーもう皆さんゼルダやってますか？まあスプラトゥーン好きな人はあんまりゼルダをやってるイメージってのはないんですけど、私はゼルダに夢中でございますね。というわけで見つけられましたでしょうか？はい、不正解。正解はではなくこっち、ここにいました。どうもオカリンです。さあ今回もね、ツイッターで寄せられた裏技や小技を試していくコーナーやっていこうかなと思います。それでは一つ目どうぞ。オカリンさん、オカリンさん大変です。小ネタを見つけました。タイトルは街の地下に〇〇が。1、スプラトゥーン3を開いてすぐの場所から。2、画像のタコちゃんが立っている場所に乗る。これ多分バンカラ街の方やね。3、するとです。よかったら使ってください。にゃー。さあ、というわけで久々にバンカラ街帰ってきました。うわ懐かしいな、これがスプラトゥーン3か中ぐらい久々なんですけど、なんか画像の場所がこれかな。うん、この地下に何があるっていうんですか。ちょっと見えましたけどちょっと見なかったことにしてください。それではいきます。3、2、1、ゴー。はい、ゴー。なんだ、何があるというんだ。向こうの方が広いな。こっちの方が窓4つあるから見やすそう。でもさっきなんか通ってたよな。来た。え、トラック、あれ、あ、車なんや。え、てっきり電車やと思ってんけど。あ、普通に中央分離帯あるわ。へぇー。街の地下に道路があるっていうことですかね。おぉ、すごい、バスも通った。ということは、ここは天海美術大学とかの近くかもしんないね。あそこも道路通ってるから。はい、次の小ネタこちら。オカリンさん、こんばんは。いつもオカリンさんの動画に元気をもらいながら、日々頑張っております。はい、あなたのために慣れて幸せです。小ネタ提供です。タイトルはイカちゃんたちが空を飛ぶ。まずヒーローモードをサイト4の風花ちゃんとの戦いに行きます。風花ちゃんとの戦いでサメがサーモンランのモグラみたいな攻撃をする時があります。そこで周りの海にすぐ落ちるところで待機しておき、サメが来て食われる寸前に下に打ちながら歩きながら水没してください。するとコツはサメが頭を出す寸前で水没しようとすることです。慣れたら簡単ということでやっていきましょう。いやなんかちょっとややこしそうやけどね。空飛べるらしいから頑張ろう。いやー、風花ちゃんに会うのも久々だね。いきましょう。ここはスキップして、まずサメがモグラの攻撃をしてくるまで待とう。そして頭を出す寸前で下に打ちながら歩いて水没すればいいのな。オッケーオッケー。あれって第2段階やったっけ。1段階目で来る、来るか。あ、来た来た来た。ここでこう、あ違うだ、早いな、これは早すぎやわ。ピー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 、ここ、いや早い、まだ早いか。はい、来るよ。ピュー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 、ここ、あ、いったんちゃう、いったんちゃう、これめっちゃギリやで。え、はい、来るよ。目の前で来た。キュイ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 、ここどうだ。いや違うな。いや、コツのとこにね、水没しようとするって書いてるけど、手順のとこでは水没してくださいって言ってんのよ。水没していいのかダメなのか。チュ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 。おお、ん、あ、でも食われへんかったぞ。そういうことか。これの延長にあるみたいなことかな。だからタイミング的にはちょっと今までで一番マシやったのかもしれない。チュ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 
タイミング測るわ。チュイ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 、はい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 、チュイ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 な。その3連符4回後に来るから、それ覚えときます。チュイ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 、え、完璧やん。修正されてんちゃいますの。チュイチュイチュイまでって遅いんかな。チュイチュイで行くわ。だからチュイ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 で行くわ。うん、わかる？わからんか。はい、チュイチュイで行くよ。チュイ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 、もう変わらん。じゃあもう次チュイで行くわ。チュイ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 で行くわ。オッケー。チュイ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 、ちょ無理やろ。じゃあもう次3回目のチュイチュイチュイで行くな。それで行くな。行くよ。チュイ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 、あー、いやでもこれチュイ1個目やと思うねんな、今の見た感じ。やっぱチュイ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 、えぇ、 A few moments later。 あれかな、後ろ下がるときに口開いてる方に行っちゃダメなんじゃないかな。背びれの方に向かって行くと背びれに当たってなんかと高く飛ぶみたいな、そういうことじゃないか。だから向きをしっかり合わせなあかんな。どうしたらいいんやろ。こっからそう来たらこう来てこっち、あ、そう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 、背びれの方に一回飛んでやってみようよ。はい、こっから来る。チュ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 、こっち。おお、すごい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 、あ、すごいすごいすごい、おおお、ほらやっぱり背びれの方や、やっぱり背びれ。俺天才かもしらん。俺天才やわ、その原理見抜くの。背びれにつるんって当たって飛ぶんや。へえ、すーげえ。どこまで行くのこれ。おお、壁貫通した。壁貫通しちゃったよこれ。あ、おお、死んじゃった。へえ、なるほどね。だから場所によってはどこでも行けそうだな。なるほどね。だけど背びれの向きをあっちのゴール付近にしてみたらどうなんねやろ。できるかな。調整がめちゃめちゃ難しそうなんやけど。背びれが向こう向かなあかんねやろ。あー、でもそう、こう来ちゃうとダメなんやな。こう来たらあかん気すんね。チュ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 、うん、ほら口側にあるから口側んときは多分無理なんよ。ここ、オッケー。チュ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 、ほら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 、ね、ね、言ったでしょ。やっぱ背びれ側なんよ。あー、でも今回方向いいんじゃない。結構方向いいよ。いけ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 、ゴール見つけろ、ゴール、扉入れ、いけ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 、よし来た。おー、裏、おー、すごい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 、裏世界だ。面白えなこれ。続いての小ネタこちらです。ポルターガイスト、ロッカーの小ネタです。1、ロッカーにバケツを置く。2、その中にマグカップを入れる。そうするとどのバケツでもマグカップでもできますということなんですけど、この DM ね、実は1ヶ月以上前にもらったやつなんですよ。まあなんでやってなかったっていうと、バケツがねえの。そう、バケツがなさすぎてできなくて、今日ね雑貨覗いてみたらこのバケツがあったんですよ。なので、ついにできるっていうことで、もしかしたら修正されているかもしれないということでね、まあ早速やっていきましょう。さあ、まずはロッカーをリセットしましょうか。はい、これ罰ゲームの時のやつですね。これをまず全部しまいまして、バケツやな、空中に置いた方がいいのかな。空中に置いた方がいいならここに置きまして、バケツを、新しく買った新品のバケツを置きます。置いてください。あった、そう。この揚げホイップマグカップを、この中に入れるとポルターガイストが起こるということで、さあ修正されてるんでしょうか。いざ見てみましょう。3、2、1、GO! 修正されてます。ん？ん？ちょっと待てよ。あ？
向いてんねんけど。ロッカーから逃げ出そうともしてるやん。字が芽生えてんねんけど。え、きっしょ。これびっくりするで、子供間違ってこん中入れたらな。え、ママ勝手に動いてるー言うて。え、これセーブしたらどうなんねやろ。開けた時に動いててくれたらいいのにな。うわ、こいつ今数隠してるわ。お前実は動けんのに。はい、というわけでラストいきます。タイトル、もしやカンニング。広場にあるナーバトラーの机の下を覗くと、ぜひやってみてくださいということで、めっちゃシンプルですね。いきまーす。いやー、みんなナーバトラーやってる？もう絶対やってないよな。オンライン対戦できるようになったらしいけど。広場にあるナーバトラーの机の下を覗くと、覗けんのこれ。覗けるか？これはデュエリストの残骸やろ？これはデュエリストの残骸なんよ。カメラモードでいけるかな？カメラを突っ込まして。いやー、邪魔なんですけど。これ以上下に行かない。まあ、もしかしたらこっちのかもしれないんで、こっちも見ていくんですけど。一緒やんな。こっちの方がでも見やすいか。こっちの方が見やすいな。このカードのこと言うてる？落ちてるカードのことを言うてんのか、別に下に何かがいるわけでも、ないんすよね。何もないぞ。わかった。机の下覗いてて俺がカンニングしてるって言いたいんやろ。そういうことやろ。はい、ということで今回の小ネタいかがだったでしょうか。ぜひね、皆さん見つけたものがあったら Twitter の DM にくれるとオカリンがやるかもしれません。ということで本日も最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。